どうも、底辺アクアリスト黄昏です。皆さん、水草を育成する上で必要なものって知っていますか？水草レイアウト水槽を管理している方ならご存知かと思いますが、主に必要となるものは栄養、光、そして二酸化炭素です。細かいことを言えば他にも育成に必要な要素はあるんですが、ざっくばらんに言えばこんなところです。その中でも栄養という点では、最近では主流の提唱であるソイルで保つことができますし、光に関しても最近では高性能で安価な LED ライトが多数存在しています。コスパ最強照明で言えば、たまに動画で触れているチャームオリジナルのトライアングルシリーズなどがおすすめですが、もっと安いライトでも十分育成は可能です。ということで、最近は綺麗な水草レイアウト水槽を作る上でのハードルが昔よりも段違いに下がっているため、気軽に楽しむことができるレベルに到達していると思います。ただそんな昨今でも初心者の頭を悩ませるものが二酸化炭素の添加です。これに関しては先ほどお話ししたように、水草を育成する上で必要不可欠なものであり、育成難易度をぐっと下げる重要な役割をしています。なくても育つ水草はいくつかありますが、なくても育つだけで、陰性水草ですら二酸化炭素は添加した方がいいです。そんな重要な二酸化炭素なんですが、金額もハードルも高いイメージがありますよね。自分も学生の頃にアクアリウムもどきをやってた時は、なんとなくお金がかかるから無理って考えてました。まあその頃は今よりも水草育成の基盤ができていなかったので、確かにハードルは高かったですが、今となってはその二酸化炭素添加にも様々なバリエーションが生まれています。そこで今回は、自分が常日頃から初心者にお勧めしている二酸化炭素添加方法である化学式 CO2 添加装置、通称シルボンを無駄に計8個も持ってるヤバいやつが詳しくお話していきます。まだシルボンを使ったことがない方、使ってるけど補充がめんどくさいと感じている方にも役立つ情報をお伝えするので、ぜひ最後まで見てやってください。ちなみにこの動画でシルボンに興味を持った方は、概要欄の再生リストから化学式 CO2 関連の動画も見ていただけると幸いです。それでは早速やっていくんですが、まず簡単に化学式 CO2 添加装置のメリットをお伝えすると、導入の手軽さ、ランニングコストの安さ、消耗品の入手性、シルボン本体の見た目の良さが挙げられます。1セット1万弱で揃えられ、 Amazon などのネットショッピングで簡単に手に入れられるというところや、見た目が二酸化炭素添加装置にしてはスタイリッシュなところが導入の手軽さだと思っています。個人的には置くことが可能ならミドボンというビールサーバーなどに使うようなボンベがコスパや手間も最強だと思うんですが、水槽を1つしか持ってない場合や小型水槽が 2,3 個しかない方にはあまり選択肢に入りません。特にまだ二酸化炭素添加をしたことがない方がいきなりミドボンに手を出すというのはあまり考えられないです。そういった意味ではアクアリウムにどっぷり使った方が使うものだという認識です。他にも小型ボンベや発光式、ペットボトル式の化学式 CO2 添加装置などもありますが、小型ボンベに関してはその名の通り小さくて導入しやすく一番手軽です。ただ初期費用がシルボンとそこまで変わらず、ランニングコストも一番高い。おまけに使い終わったカセットボンベの処理が面倒なのであまりおすすめできません。発光式に関しては気温によって添加量に差が出ますし、ペットボトル式は見た目や安全性に難ありです。そういった初心者から上級者向けの選択肢の中では、中間的立ち位置にいる添加装置がシルボンというわけです。先ほどの見た目の良さだけでなく、消耗品が重曹とクエン酸というスーパーや100円ショップで入手できるものだけで済むため、入手性とコストパフォーマンスはピカイチです。さすがにランニングコストはミドボンに負けますが、いきなりミドボンを導入することが現実でない以上、例に挙げた添加装置の中でマストはこれだと思ってます。ではなぜ自分のような水槽を10個以上管理している人間がミドボンを使わずにシルボンを大量に購入しているのかというと、理由は単純明快、隠すところがないからです。いつもお話しているように、
自分は上下段に水槽を置ける水槽台を使用していることで、ろ過フィルターなどの機材がむき出し状態なんです。そんな状態でミドボンを隠すスペースなんてあるはずもなく、泣く泣く複数台のシルボンを買ってるわけですね。本来ならミドボンの方がいいんで、これだけどっぷり使ってる人間はミドボン一択です。ただいくら導入費用1万円弱と点火装置の中では安いと言っても、それを8個も買ってたら余裕で10万超えちゃいます。そこで登場するのがこちらのシルボン。よく国内で見かけるメーカーのシルボンではなく、中華製品だということが前面に出されたシルボンです。こちらは Amazon で購入しており、電磁面というタイマー管理が可能になる機器がない状態で定価1万円で販売されていました。しかし去年の夏頃に 50% オフクーポンを発行しており、そのクーポンが何度でも適用可能だったため、1個あたり約5000円で購入できたんです。実質1個分の値段で2個買えるなら今しかないだろうって感じで、衝動的に6個買った結果8個になったんですよね。ちなみにこちらはよくある ProD701 と同等容量を入れることが可能で、重曹クエン酸 400g と水 600ml が規定量となっています。正直国内の有名メーカーで買うメリットは付属品やアフターサービスの付加価値だと思うので、物自体はどのメーカーで買ってもほぼ変わりありません。元は中華製品で、ブランドロゴとかちょっとした仕様が変わっている OEM 製品です。この5000円で購入した中華製シルボンは今でも愛用していますが、特に不具合もなく使えているのでおすすめですね。まあもう Amazon では売ってないんですけど。ちなみにバブルカウンターの仕様が春デザインのものと違い、カウンター側がメス端子になっているのが特徴です。これのいいところは、ベッドで購入できる分岐パーツがスマートに取り付けられることです。シルボンは容量によっては1秒1滴の点火で2ヶ月以上持つので、30センチキューブ水槽などの小型水槽には分岐して取り付けたいんですよね。ただよくある Y 字の分岐パーツで分岐させると点火時の調整がしづらいです。バブルカウンターは本体に近ければ近いほど調整がしやすいので、分岐させるなら映像のように直接取り付けられるパーツがおすすめ。ちなみにどっかの動画でもお話した気がしますが、シルボンは圧力の関係上2分岐で留めておくことを推奨します。それ以上になると安定的な点火は不可能になるので、おとなしくもう一つ買いましょう。そんな感じでこんなにシルボン持ってて、関連動画も多数投稿しているということで、自称シルボンマスターを名乗ってます。現在は下段の30センチキューブ水槽に分岐したシルボン1つを使用し、上段の60センチ水槽に1つ使ってます。なので壁際に置いてある3連水槽台の1個に2つシルボンが置かれている状態です。先ほどお話した通り、フィルターなどの周辺機器を収納するスペースはないので、サブフィルターを含む外部フィルター2個の手前に若干ジグザグに置くことで、この狭いスペースにギリギリ収容させています。水槽の中も生態で過密なのに周辺機器まで過密って、こいつやばいだろ。というわけで、8個もの化学式 CO2 添加装置を持っていると、それはもう頻繁に重曹とクエン酸を補充する必要があります。ちなみに8個って言葉で言ってもあまりピンとこないと思うので、全部並べてみました。さすがにこんなに添加装置が必要なお宅はとっくの昔にミドボンにしているでしょうし、これ以上持ってる人は国内ではいないのではないでしょうか。いたら教えてください。シルボンマスターの座を譲ります。こうやって並べるとボーリングのピンみたいですね。あと2個買い揃えれば自宅でボーリングが楽しめそうです。話がそれましたが、先ほどお話したように、これだけのシルボンを常時使用していると、月に数回どこかしらのシルボンを補充しなければなりません。それはもう数えきれないくらい補充してきたわけですが、その経験の中で補充のコツをいくつか得得することができました。このネット社会ではシルボンの補充の際に吹きこぼれる映像が星の数ほど挙げられており、まだ使ったことがない人は吹きこぼれることに対して恐れおののいていることかと存じます。そんな皆さんのために、今回は絶対に吹きこぼさないための技を、この現シルボンマスターがお教えいたします。
ちなみにシルボンには容量がいくつかあり、その中でも重曹クエン酸 200g、水 300ml のプロ D601 と、その2倍量入るプロ D701 があります。名前が違うシルボンでも容量が同じであれば一緒なので、便宜上プロ D と呼ばせてもらいます。その2つに関してはサイズが全く一緒なので、材料を入れる量が半分のプロ D601 は701よりも吹きこぼれる危険性が少ないです。今回の解説ではシルボンユーザーで最も使用されているであろうプロ D701 の容量のものを基準にお話します。それ以上の容量になっても基本同じ技が使えると思いますが、サイズも入れる量も変わってくると若干コツが変わってくるかもしれません。それでは早速やっていきます。まず補充する前に中身の掃除からやっていきます。この時は必ず化学反応が終わったことを確認してから補充するようにしましょう。中身を開けるとこのように反応が終わった後の液体が中から出てきます。ちなみにこの水はなぜかとろみがあります。なんでかは知りません。その後しっかりと洗浄を行い、シルボンに付属しているドライビーズも新しいものか乾燥させたものを入れ直しましょう。そこまで終わったらシルボンの口にロートをセットします。続いては重曹を入れていきます。基本的に重曹とクエン酸は規定量の半分を交互に入れていくことになっているので、 400g ずつ入れられるプロ D701 では 200g ずつ交互に入れます。ちなみに重曹とクエン酸のどちらを先に入れるかは説明書では明記されていません。個人的には今までの検証の結果、化学反応後にシルボン内に残る結晶はクエン酸の反応しきれなかったものだと考えているので、先に重曹を入れておくことで気持ち結晶化しにくいんじゃないかと思っています。そしてクエン酸と重曹の分量なんですが、重曹に関しては規定量の 400g ではなく 532g 入れています。これは化学反応の比率的に説明書に書いてある1対1の割合ではなく、重曹 1.33 対クエン酸1の方が無駄なく反応させられるからです。この比率にすることで面倒な結晶化のリスクを最小限に抑えることができます。ただ自分はクエン酸 400g を基準に重曹を増やしているので、規定量よりも多く入れていることになります。今のところ問題は起きていませんが、心配な方は重曹 400g を基準に 1.33 対1になるようにクエン酸を減らしましょう。ちなみにこの比率にしても結晶が出てくることはありますが、水を中に入れてシェイクするとボロボロ崩れるくらい脆いものになるので安心してください。どうしても結晶を取るのが面倒な方は、完全に反応し終わった後回栓したまま数日放置してから補充するようにしましょう。というわけで、重曹クエン酸重曹クエン酸という順番で入れ終わったら、一番重要な水を入れるという工程に入っていきます。この水を入れる作業に吹きこぼれないための重要なポイントが全て詰まっています。まず一つ目の重要ポイントは、水をキンキンに冷やしておくことです。自分は製氷機の氷を 7-8 個入れてピンセットでかき混ぜ、ガンガン冷えているものを使っています。ここで溶けきらないくらいの氷を入れておくことがポイントで、シルボンに入る大きさの塊なら氷は残ったまま入れて OK。 これから寒くなるのでここら辺は意識しなくてもクリアできそう。次に重要になるポイントが傾ける角度です。これは説明書にはよく斜め45度にしてって書いてますが、極端なこと言うと傾ければ傾けるほどいいです。さすがに入れた重曹とクエン酸がなだれるくらい傾けるとやばいですけど、体感60から70度くらい傾けて入れた方が吹きこぼれにくいです。ではなぜ傾けまくった方がいいかというと、水が入るスピードが遅くなるからです。よくある失敗は、傾ける角度が甘すぎて入れた水が直接クエン酸と重曹にかかることです。このパターンだと 600ml 水を入れている間に反応が急激に加速していき、最終的には入れ終わる前に噴射します。今お見せしている映像のように。この時は特に意識していなかったんですが、撮影しながらの補充で傾ける角度が甘かったです。吹きこぼれには慣れているんで慌てる様子もなく入れていますが、これが風呂場じゃなかったら大惨事ですのでお気をつけを。続いて重要なのは、
水を入れるスピードを極力ゆっくりにすることです。先ほどお話したように角度が甘いと直接水がかかって吹きこぼれるので怖いのはわかりますが、ゆっくりゆっくり注ぐようにしてください。こうすることでシルボンの内壁を伝ってゆっくり水が流れていき、最終的に反応が緩やかになります。この内壁を伝わせるのがポイントで、これは角度をしっかりつけることにつながっています。角度がつけばつくほど内壁を伝う水の流れが遅くなり安定感が増します。そして最後にして最大の重要ポイントが、反応している音にビビらず水を入れる速度は一定にし、レギュレーターを閉めるまでシルボンの角度を変えないことです。なんか反応する前に入れて閉めりゃいいだろうみたいに、ドバッと入れて吹きこぼしつつガッとレギュレーターを閉める人がいますが、マジで逆効果です。吹きこぼれさせるということは、それすなわち二酸化炭素の損失なので、金をドブに捨てているのと何ら変わりありません。そういった力技は、思いがけない事故や装置の破損、点火コストの増大や後始末の面倒くささなどをプラスさせることになりかねないです。やり方は人それぞれあると思いますが、自分は今述べたデメリットを鑑みても一切推奨はしません。大事なのは焦らない心と余裕を持った行動です。ゆっくり水を入れていると、シルボンの中からシュワシュワと化学反応が起こっている音が聞こえて焦ると思いますが、それでも無心でゆっくり水を入れていき、最後まで一定のスピードで水を入れ続けましょう。入れ終わったらそのままの角度を維持しつつ、レギュレーターをゆっくり締めれば完了です。水を入れるときはシルボンを極力動かさず、速やかに締めることができるように、事前にレギュレーターをすぐ近くにセットしておきましょう。というわけで、すべての重要ポイントをまとめると、重曹を先に入れ、シルボンの角度を60度くらいに傾けつつ、ゆっくりと一定のスピードで内壁に伝わせるように水を入れ、そのままの角度でレギュレーターを締めることで吹きこぼれが防げます。ちなみに水を入れる速度に関しては動画を参考にしてください。同じようにして失敗する場合は、水が冷えてなかったり、極端にシルボンが温かいことなどが考えられるので、今までお話ししたことを振り返りつつ再チャレンジしてみましょう。こうするようにしてからは自分は一切吹きこぼしをしたことがありません。これで皆さんもシルボンマスターです。というわけで、いかがだったでしょうか。シルボンの補充が面倒に感じてたり、吹きこぼれが怖いという方のお役に立てれば幸いです。使ったことないけど、なんとなく敷居が高そうな気がする方も、これを機にシルボンデビューしてみてはいかがでしょうか。概要欄にプロ D シリーズの製品リンクを貼っておきます。シルボンは補充さえ慣れれば、ミドボンを除いてコスパ最強なのでマジでおすすめです。ただ自分のように8個も使う必要がある方は、おとなしくミドボンを買いましょう。というわけで、今回はここまで。 Twitter と Instagram もやっておりますので、そちらも見ていただけると嬉しいです。それではご視聴ありがとうございました。